洗濯機をきれいに保つにはどうすればいいのか。はい、いきなり結論です。次の5つに注意しましょう。1、洗濯物を洗濯槽内に溜めない。2、洗濯物を入れすぎない。3、洗剤を入れすぎない。4、洗濯が終わったらすぐに出す。5、蓋は開けたままにしておく。はい、以上になります。もう少し詳しく知りたいという方はぜひ続きをご覧ください。はい、皆さんこんにちは。お掃除専門チャンネルです。今回は洗濯機をきれいに保つ方法ということでお伝えしていこうと思います。冒頭で5つ注意すべきことをざっとお伝えしました。ここからはですね、その一つ一つについてもう少し詳しく説明していきたいと思います。まず1つ目ですね。洗濯槽を洗濯かご代わりにして洗濯物をどんどん入れていって、ある程度溜まったら洗濯機を回すという風にしてしまうと、カビや細菌が繁殖する原因となってしまいますので、洗濯物はこのように洗濯かごに入れるようにするといいかなと思います。続いて、洗濯物を入れすぎてしまうと洗濯機がうまく回らなくなってしまって、衣類の汚れが落ちにくくなるというのはもちろん、洗濯槽の中にも汚れが残ってしまいます。なので洗濯物はこのように適正量を守って少し余裕があるぐらいに入れるといいと思います。洗剤を入れすぎないというのも大事です。洗剤が多すぎると洗剤が全て溶けきらずに洗濯槽内に残ってしまうということがあります。それがカビの原因になったりもしますので、洗剤は決められた量を守って使用するのが大事です。またこのように1回分がパックされているものもあるので、こういったものも便利かなと思います。また洗濯が終わった後しばらく放置してしまうのもカビや細菌が繁殖する原因となるので、洗濯が終わったらすぐに出すようにしましょう。最後です。洗濯が終わった後にこのように蓋を閉めてしまうと、これも細菌やカビにとって非常に繁殖しやすい環境となってしまうので、蓋は開けたままにしておきましょう。はい、以上になります。いかがだったでしょうか。ただしですね、今日ご紹介した方法を試していただいても、どうしてもですね、やはり長い間使っていると洗濯機っていうのはだんだん汚れが溜まっていってしまいます。そうなった時はですね、例えば以前アップしたこちらの動画でご紹介している洗濯槽クリーナーでお掃除してみるというのも一つありかなと思います。ただですね、この洗濯槽クリーナーって、それなりにお値段もするので、なかなかね、そう頻繁にはできないかもしれないので、そういった場合ですね、毎月の洗濯槽のお掃除として塩素系の漂白剤だったり酸素系の漂白剤を使ってお掃除してみる。で、何ヶ月かに1回洗濯槽クリーナーでしっかりお掃除するみたいな感じでサイクルを回していくのもいいかなと思います。ぜひですね、ご自宅の洗濯機きれいに保つためのご参考にしていただけたらなと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画が良かったという方は、いいねボタン、またチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。